カシャカシャオリンコ、お誕生日おめでとう。というかこうして話すのめっちゃ久しぶりっすね。久しぶりすぎて話す話題が少ないのはここだけの秘密です。今後も美味しいスイーツ食べあさってお元気に過ごしてね。あとお誕生日のお祝いに替え歌を作って歌ってみたので YouTube に晒しておきます。後でシャオリンコ宛に URL お教えするので気が向いたら聞いてやってください。下手だけど歌詞はなかなか絶妙で面白いと思うのでこうご期待っす。ではでは、またねー。誕生日おめでとうございます、うん、シャオリ様は私の憧れです。これからもずっと輝いていてください。この1年がいやこの先ずっとたくさんの幸福と可能性に満ちた日々でありますように。シャノンさん、お誕生日おめでとうございます。いつもパパとママと仲良くしてくれてありがとう。今年もライプレイを通じてたくさん一緒に楽しませてくれてどうもありがとう。いつもマメにたくさんのコメントやダイアリーの更新すごいなって感心してます。あとランチの数も、今日もお祝いランチかな。ぜひたまにはひろちゃんもランチに誘ってください。では素敵な誕生日を過ごしてね。これからもよろしくお願いします。エイツミツハルとディックでした。誕生日おめでとうございます。しずみです。シャノンちゃんとプレイになってこうやってお誕生日お祝いできることとっても嬉しいです。仲良くしてくれてありがとう。シャノンちゃんの優しいところ大好きだよ。今年1年も素敵な年になりますように。お誕生日おめでとう、さおちゃん。いや、プリンちゃんかな。還暦のお誕生日だよね。人生これからまだまだだ。頑張ろうね。さおちゃんとフレンドになれてとっても嬉しいです。これからもよろしく。今日は素敵なバースデーにしてね。
バーイ、秋田美人のあきこでした。こんにちは、シャノンさん。毎度毎度、クロちゃんやで。誕生日おめでとう。ところでやな、何回目の誕生日なんや。まあ、かまへんか、そんなこっちゃ。いつも本当に、米とかハート大きいんやで。でもハートはいつもまがいからやけどな。ハハハハハって、1年にしや今年。ほにゃ、さいなら。またねー、バーイバーイ。沙織お姉さん、お誕生日おめでとうございます。シャノンさんへお誕生日おめでとう。いつも絡んでくれてありがとう。これからもよろしくね。素敵な誕生日を過ごしてね。シャノン、誕生日おめでとう。シャノンと出会えたことに心の底から感謝。今もそしてこれからもずっと一緒に年を重ねていけるといいな。これからもよろしく。エツコでした。